市会議員は黒川さん、そして高橋さん、そして県議会の方は大村さん、この3人の応援で私来たんですね。で、今日はすごくいい天気になって皆さんもお買い物をされたと思います。お買い物ついでに期日前投票は今日からできますので、何卒今日から投票してください。そしてもう一つですね、今日から始まったことの一つが、今日はあちらで小さなお子さん抱いてるお父さんとお母さんね、スマホで撮ったら流してくださいね、いらっしゃいますけど、子ども家庭庁という国の新しい組織が今日スタートしました。スタートしたら仕事ではなくて、スタートして何をやるかが大事で、そのスタートしてやることの一つが、例えばあちらにいらっしゃるお二人が共働きだとして、そして二人で産休育休そういった場合を取るときに、今では所得が下がっちゃいますよね。その所得が下がっちゃうから、本当は子供と一緒にいる時間を取りたいんだけど、なかなかちょっとなっていう、そういう二の足を踏んでしまうことがないように、二人で育休を取った場合に、そこに対して国が支援をして、結果として手取りが変わらないようにしていく、こういったことなんかもこれから進んでいきます。こういった一つ一つの政策を進めていくっていうことは、国が決めてもですね、実際県とか、そして横浜市とか、この国県市のつながりってすごく大事なことなんです。なので今日私小泉進次郎としては、私が国会議員で、県議会は大村さんで、市会議員は高橋さんと黒川さん、こういう国県市が密接なコミュニケーションをとって、どこかに問題が起きてるよっていう時はすぐに連絡が取り合えるような形を作っていくと、いろんなことがうまくいくことってあるんです。例えばですね、この横浜の市民の皆さんからすれば、私の地元の隣の横須賀ってどういうイメージか分かりませんが、横須賀は2年前から中学校の給食が始まったんです。横浜はこれからやりたいっていう思いがあると思いますが、で、横須賀市がですね、できなかった、2年前までできなかった理由っていうのは、横須賀市だけではお金がなかったんです。で、そういう時にどうするかっていうと、じゃあ国でなんとかできないかなっていうことを考えるんです。で、私の場合は横須賀っていうと、横浜とはちょっと違うところは、うちの地元の横須賀って自衛隊の町、そして米軍基地の町っていうこともあるので、いろんな予算が、例えば防衛省からの支援とかもあったりします。そこで防衛省に掛け合って給食センターを作るときに、国の予算、防衛省の予算とかって使えないのかなっていう話をした結果、最終的には国のルールを変えてくれて、給食センターに防衛省のお金が使われるってことになったことで、2年前から中学校の給食が実現ができたっていう流れなんです。で、これはまさにですね、横須賀市という市がやりたいことを国がサポートをする、で、横浜市、ここは横浜市ですから、横浜市がやりたいことで、横浜だけではできないことがあったら神奈川県の大村さんに相談をする、そして国の方にも相談をする、こういう形で国県市が関係を連携を強化をして、横浜市民の皆さんが実現をしたいことを実現をしていくっていうことが政治がやることなんです。で、そのためには自民党の強みって何っていうと、ものすごくシンプルで、自民党は日本で一番議員の数を持っている政党です。その時に議員の数がいればいいんじゃなくて、仕事をする議員がいるかどうかが問題なんです。そうですよね。で、横浜は私の地元横須賀から見ればですよ、すごい豊かな町です。もう全国で一番大きな市ですから、もうまるで国みたいな感じですよ、イメージは。だけどその横浜市だっていろんな区があって、今日私はこの金沢区にいますから、私横須賀市民ですけど、金沢区ってすごく横須賀市民にとっては親しみ深いところなんです。何せ隣だしね。そう、隣だしね、本当ですよね。歩いていけばおっぱまから市境越えて、どこからどこまでが横須賀か、どこからどこかが横浜か、まあ、私の中ではもう少しこう横須賀市を広げたくなる気持ちはありますけど、実際私も関東学院六浦という学校に通った時は、デリカキングうわもうね、ほんといろんな思い出ありますよね。もうね、関六の高校生で中学生からすればですよ、
学校の帰りにデニーズ行ったり、ユニーでちょっと買い物したり、八景駅前の八景堂っていうラーメン屋で食べたり、ね、もうそういう、ね、思い出、青木屋のパン屋さんとかね、もう本当にいろんな思い出がいっぱいある街だから、もう金沢区ってもうそういう自分にとっても親しみ深い街なんです。でこの一番横須賀に近い横浜の街は金沢区という私にとって勝手な親近感を持っている街をもっともっと良くしたい。で横浜市だって今から4年後に万博が来るんですよ。そうなんです。今大阪関西が2年後だって言ってますよね。そのまた2年後、今から4年後に横浜の瀬谷って街あるじゃないですか。あの瀬谷っていうところで花と緑の万博、これが来るんです。グリーンエキスポって言うんですけど、でこれ国の万博としてものすごく大きな行事が控えている中で、横浜の魅力、そして神奈川県全体の魅力をもっともっと世界に対して発信をしていって、横浜は観光でも世界的に魅力のある街ですから、インバウンドの皆さんが来て、結果横浜でお金を落として消費をして、そうすると市の税収が増えて、いろんなできることが出てくる。そういったことを一体的に政策として連携ができれば、もっと横浜市、金沢区できることいっぱいありますので、今回の選挙、今日から投票ができるようになりましたので、黒川さん、高橋さんが2人が横浜の市議会、そして大村さんは神奈川県の議会、この選挙で当選できるように今日から投票できるということで、皆さん今日から合言葉は投票行った、投票行ったっていう形で周りの皆さんにぜひお声掛けをください。そして4月の9日が最終日ですけど、9日にこんなに今日みたいにいい天気になるとは限らないので、ぜひ今日みたいにいい天気の時に行っていただければと思います。どうぞ改めて小泉進次郎から大村さん、高橋さん、そして黒川さん、この3人の当選を皆さんにお支えいただけるようにお願いを申し上げまして、応援と返させていただきます。皆さんありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。小泉進次郎さん、お忙しい中駆けつけてくれました。今皆さんの輪の中に入ってですね、一緒に写真を撮ってもらえるということですので、はい、じゃあまず最初我々が撮って、それから皆さんの方に行ってもらいます。はい、OK ですか。こっちも向いてください。はい、こっちもお願いします。はい、こっちも向いてください。これそう、あとすいません、もう一回お願いします。はい、はいはい、ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。なんか私だけ変な格好しておりますけれども、自転車で走り回っております、黒川勝でございます。大村優、県会議員候補、そして高橋のりみ、横浜市会議員候補とともに、そして小泉進次郎、県連会長、今日は我々の応援に来てくれました。今、金沢区民の皆さんと言葉を交わし、そして一緒に写真を撮ったりというような、そんな触れ合いの時間を撮らせていただいております。どうぞ皆さんもお気軽に声をかけてもらって結構です。よろしくお願いいたします。小泉進次郎県連会長、私たちのもとに馳せ参じてくださいました。小泉進次郎県連会長とともに、どうぞ皆さん一緒に写真を撮っていただいたら、ぜひ拡散をしていただきたい。 SNS だったり Facebook だったり Instagram だったり、最近では様々な SNS がありますが、どうか皆さんとともに拡散をしていただいて、そして私たちの元へと、私たちの横浜自民党、そして神奈川自民党へと一票一票を積み上げていただきたい、そんな思いでございます。小泉進次郎県連会長。はいはいはい、カメラありますか。カメラ、あ、僕ですか。